拾って本田つなげます。鈴木孝之、ね、前には田代、上村太陽、逆サイド、鈴木は粘る、小笠原、オフサイドない、前にはキーパーしかいない、小笠原、高木をかわす、ホイッスルはどっちか、ホイッスルはシミュレーション、小笠原です。レッドカードです。レッドカードだね。ということは PK ですよね。どうなんでしょう。高木にレッドカードでしょうか。そういうことでしょうね。高木にレッドカードです。一発レッドということは、小笠ではありません。そうですね、はい、PK がアントラーズ。いやね、こういうポジションですよ。小笠原の本来は守るんであれば守備に参加しなくてはいけない選手ポジションですけれども、やっぱりこう一発を狙ってるんですよね。でここから落ち着いてましたね。そしてここはもう前にこのキーパーの高木しか誰もいない状態、まあ、これでヴェルディの方もどうするかですよね。ゴールキーパーがこれでいなくなるということになるでしょうから、交代枠も使い果たしてますね。もう3人使い切ってますから、誰かビートプレイヤーの誰かをゴールキーパーにしなくてはいけません、ね、いやーすごい展開ですね。いやすごいですね。このロスタイムでのドラマ、押しまくっていたヴェルディ、しのいだ後の鹿島はやっぱりこの小笠原からチャンスをつかみました。まあ、これ高木はしょうがないですね。決してこうファールをしに行ったというつもりはないと思うんですけれどもね、はい、あ、今ワシントンがグローブをはめています。ヴェルディ、ワシントンがキーパーグローブをはめました。これはもうめったに見れないシーンでしょうからね。まあ、ヴェルディの中で当然一番体の大きい選手ですし、そういう選手がゴールのフレームの中に立つとやっぱキッカーとしては嫌なもんですからね。あ、これは驚きです。フォワードのワシントン、ヴェルディベンチは今の通訳の羽生さんが走っていきましたから、ワシントンにそのことをアルディス監督の指示を伝えに行ったんでしょう。さあ、いやこれはすごいですね。今日のハイライトですね、はい、ものすごいシーンです。決めれば鹿島が勝ち越します。首位安泰となります。いやこれ楽しみだな。ワシントンがゴールマウス、ゴールを狙うのではなくてゴールを守ります。呼吸を整えている小笠原、ワシントンの大きさがやはりここは目立ちます。そのゴールに向かってホイッスルが今鳴りました。ゆっくりと小笠原、あーっとポストだ、詰まる、2点目、小笠原失敗、しかし詰めた、最後田代ですね。田代ですよね、ルーキーの田代が J リーグ初ゴール。まあ、田代雄三がよく反応よく詰めました。2対1アントラーズリード。さあロスタイム、砂川さん時計を見ました。ミドルシュート、本山、ワシントン、もう前線にこの人はいません。おっとボールの処理、ものすごいゲームになっています。10人のヴェルディ、ワシントンがゴールキーパー、しかしここでホイッスル。